にちは、あゆなびの時間です。今日は越生町にある国有造村にやってきました。ここを出発点として越生町からも富士に登ることができるということで、今日はちょっと行ってみたいと思います。では行ってきます。まずこの超長い階段を登らなくてはいけません。数えてみよう。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。本当に到着しました。牛年と寅年の守り神だそうで、狛犬ならぬ狛牛がいます。そして反対側は狛虎、牛年と寅年だけご本尊のご開帳があるそうです。国造村の本尊から富士を目指します。この右の道を進んでいくと富士に行けるようです。越生の富士は標高が195メートルだそうで、そんなに高くないのでお参りとともに散策がてら行けそうですね。多分ひたすら上に行けばいいと思うんだけどな。桜の山公園の頂上に到着しました。西山富士、こっちだ。右に行ってください。こっちだ。越生の富士こと西山富士に到着しました。国造村の狛虎と一緒にこちらもぜひ散策してみてください。